が降っても9時出社なのだ。たとえ大型台風が直撃し、電車が全線運転見合わせでも9時出社を実施するのだ。それ意味あります？電車が止まってるってことは他の社員も取引先も誰も来ないんですよ。西村さんだって出社してるじゃないですか。僕の家古くてボロいので台風で停電する可能性高いんですよ。ここ自家発電装置ありますし Wi-Fi も爆速なんで。避難所代わりに会社使ってるだけなのだ。はい。ついでに言うと昨日から帰ってないだけです。わざわざ台風の日に外に出るのバカじゃないですか。でも僕は強風に逆らって3時間歩いてきたのだ。それってただのお散歩ですよね。命の危険を冒してまで歩くのってコスパ悪くないですか？じゃあもう帰ってテレワークにするのだ。外看板とか飛んでますよ。今からまた3時間歩くんですか？おとなしくここで動画でも見てればいいじゃないですか。